悲しみの向こう、片柳宏。6月15日、愛の色。悪意に対して悪意を返せば、相手の悪意に染められてしまいます。心の色を濁らせないために、悪意はさっと受け流すのが一番。喜びや感謝、優しさやぬくもりで心を満たし、心を美しい愛の色に染めることができますように。